おもてなしの心、なぜおもてなしが必要かっていうふうに画面に出しております。で、最近オリンピック誘致に一つのきっかけの言葉となりましたおもてなしという言葉が今昨今ちょっとすごく綺麗な滝川クリステルさんのご紹介ですごく人気を取っておりますね。で、私は平成5年にタクシードライバーになりまして、でその頃はおもてなしという言葉はあまりなかったです。ホスピタリティという人をもてなす、歓待するっていうようなカタカナで出てましたね。で平成5年に入社しまして、そこは制服もなく研修もなくで、何年勤めてるか入ったばかりか、そういうことも全然関係なく業務に入るわけですね。で私最初上川町という小さな町、これは尊京温泉の入り口の町です。尊京温泉に行くには旭川から直通のバスで行くか、上川駅に降りてバスで行くかタクシーで行くかということになります。大雪山の国立公園の中にあるわけですけれども、そこで本当に制服もなし、何着るんですか、何でもいい、パジャマでもいいなんていうこういうところでこの業務に入ったわけです。で最初は車の動かし方とかそういうのは大体一通り習って動かしてはいました。というと大雪山国立公園観光地なもんですから、貸し切りという言葉が出てくるんですね。貸し切り何かな、街の中走ってるとは全然何も思わなかったんですけれども、貸し切りという言葉が出てきた時にこれじゃっていうことにぶつかったわけですね。で10年選手も入ったばっかりも女も男も関係なく貸し切りの順番というのが来るんです。でそれぞれの皆さん個人の方も法人の方もたくさんいらっしゃると思うので働き方、それから会社の組織関係、そういったものでかなり私の話しているものと違うものがかなりあるかと思います。私はそういう会社でしたので割と自由に何でも働けました。会社のこれはダメだっていうこと一部を守れば、あとはそれこそ個人ハイヤーのように個人タクシーのように動けたわけですね。で貸し切りが旅行会社とかから入ります。で浜田これお前分からんからいいだろう、俺たち行くぞ、そういうことが何回か続くんですね。何のことかな、そこに入れてもらえないと売り上げが伸びないんです。でこれ皆さんあれですけれども、もう売り上げが伸びないっていうか、売り上げはいいかな、いらないからこう仕事してるんですから、会社でいくらノルマをこういくらだぞって決められなくっても自分としてのやっぱり最低このね、大変な商売に入ったんだから、大変な仕事に入ったんだから少しは売り上げたいなと。で一人はいかなくてもちょっとはみんなよりはちょっと欲しいなって思って動きました。でこれは個人の研修をしなければ売り上げは上がらない、上げていけない。あとは駅前でこうお客さんに知り合うわけですよね。お客さんに知り合ってまず聞かれるんです。バスの乗り場どこ？バスの乗り場どこ？はい、バスあちらでございます。でこうタクシーもございますっていう時には、私はその頃上川町の今日は皆さんに配布してませんが、上川町のこのくらいのパンフレットでここが真っ白になったものがあります。そこを無駄にせず、ここに北海道ならどこへでも旅のご案内いたしますと自分の名前と携帯番号を書いたものを常に持ってるんです。で駅前田舎ですから3台しか乗らないんですね。で最初乗ってなきゃないものって言われてないんで、私は売り上げを上げるために列車が着くとまず車から降りて待ちます。これは札幌の駅前ではちょっと無理な動きかもしれませんが、これはこの不況なこのタクシー業界の中で私が今までリピーターさんに支えられながら続けてこられた。今も7月はもういっぱいになります。7月はすぐ満杯になりますよね。でそこにたどり着くにはこういうことも大事だったんだっていうこともありますね。ここにこう書くんです。でバスどこだ、はいこちらでございますって言ってこう持ってるんです。そしたらたまにはお客様それ何とか言いますね。あとはこれどうぞお持ちくださいってこうあげたりするんですね。そうすると次の日とか
総運峡温泉から上川駅までに予約をいただける、そういったこともありました。で、皆さんこう見るんですね、パンフレット、ここに。で、平成5年から私、携帯番号を変えております。で、いろんな方に持ってっていただいているので、次の年来なくても3年、5年思い出したときに、北海道に来ていただいたときに電話をいただく、そんな感じで、あれですね、ずっとそういったことを自分流にやってきました。で、自分流にやってきたんですけれども、なかなかちょっと難しい部分もありまして、これ田舎のタクシーで、まずタクシー会社っていうものは、まあ駅前にいるから会社って暗号をつけてる。でもその中に3人ぐらいいるんで、常時3人ですね、日中。まあ夜は2台ですけど。で、常時3人いるんで、これ順番はあるんだけれども、このタクシーに乗りたいなっていうものを特色付けなければならないということで、旭川あたりのタクシー会社さんがやってます車の後ろにこう案内板をつけてるんですね、皆さんね。でも小さな会社なんでそういう経費は一切できません。で、タクシーの後ろにこういうふうにつけるわけです。こういうふうに。で、自分は前に乗っててもこう後ろの窓からバスの方に行って、バスの時間がちょっとある。で、また駅に戻ってきた時にこう言うんですね。観光案内いたします。すごく観光案内いたします。で、これにはやっぱり自分のかなりの研修もで、研修費も稼ぎました。今みたいないい車もないので、ガソリン車でしたらガソリン代もすごくかかりましたね。で、なんとかしてこれ自分を売り出さなければならない、自分だけの旅を作って自分を売り出さなければならないって言った時に、旭川の個人タクシーのホームページを作ったというタクシーの個人タクシーのグループですね、グループにあったわけです。で、それからずっともうホームページを立ち上げまして、マイホームページで、皆さん事業終わってからですね、思い出してホテルとかいろんなところにあります。そこ今誰でも自由に使えます。待ってる時間にちょっと空いた時間に浜田美恵子と入れますと、私のホームページが出てきます。それでどんな動きがしてるのかっていうことも見ていただけます。ただ載せた写真はちょっと前のもんなんで、これを見てお客さん空港にいらしてお迎えに行った時に、ちょっとこれ前なんでこっちから言います、違うんじゃないのとか、年取ったねとか太ったねとか言われる前に、お客さん申し訳ありません、ちょっと雰囲気が違いまして、こっちから言うんですね、私ね。で、ホームページを立ち上げまして、そこが旭川ふるさと旅行というところで、旅行会社さんですから、いろんなそうですね、コースを作ったり、いろんな要するに集客のための営業をするわけですね。その中の一部、こういうふうにしてガーデン巡りツアーっていうふうにして、私お花の関係でいろいろ売り上げ落ちてきてから、普通の観光プラス何か一つ自分独自のもの、オンリーワンのものを足して何か特色を作らなければならない。そうでなければ他の人とちょっと変わった仕事はできないんじゃないか。あと北海道に何度もいらしている人たちに魅力的な北海道をまた別な意味で紹介できるっていうことにならないんじゃないだろうかっていうことで動いていたのを、この旭川ふるさと旅行がキャッチしてくれたわけですね。キャッチして旭川ふるさと旅行のホームページにこういうふうに載りました。するとここ 3,4 年北海道でガーデン街道とか、あと北海道の組織ですけれども、ガーデンアイランド北海道というこういう組織もあります。これは道の組織ですね。でこういうものができて花のお客さんが増えまして、でこの旭川ふるさと旅行でも、花のツアーを組みまして、7月北海道の花が一番きれいな時、7月もうすぐ埋まりますね。仕事でも花を見に行きたいという本州からのお客さんでいっぱいになります。去年はちょっと体力的に持たないかなっていうぐらい、去年と一昨年はもう走りましたね。ガーデン案内です。これはたまたま私がふっと思ったのは、花だわって思ったのは花の方との付き合いができたからですね。月形町にもあります。後で出てきます
が梅木さんとか、ガーデン街道の基本になった鬼畜ガーデン、それから旭川長山あたりです、上野ファームというのがありますが、これは今ここ2、3年ガーデン街道、ガーデンの観光が増えている基本になったガーデンですね。ここといろいろお付き合いがあったものですから、これ花をプラスして普通の観光プラス花を見せるということで、ちょっと違った意味でお客さん増やせるんじゃないかなと思い始めました。それでガーデンはよく行きましたし、またガーデンを巡るっていうことは時間をあまり一日の中でちょっとでいいからいろんな場で行きたいですね、お客さんね。でそういった感じで、お昼なんかももう行ってから入ったんではちょっと混み合うんですね。夏のガーデン時期富良野観光札幌の方は年間通して見るところがたくさんあるので割と平気してお仕事あるんじゃないかなと羨ましく思ってますけれども、他の方に行きますとあまりないですね。この花をプラスして花の綺麗な時にちょっとお客さんが増えるで、時間がない時はこういうふうにファックスで行くところのお店のメニューを前の日に取り寄せて、でジャンボタクシーですと中で選んでいただいて、そこからトイレ休憩に寄った時に注文を入れる。その代わり大体何時頃着くっていうふうに絶対遅れないで行きます。お店の方もそれからお客さんを受け入れるお店っていう食堂レストランの方ですね。富良野は予約できません。富良野関係は予約もうほとんど三重とか上富良野は大丈夫ですけども、富良野はこの時期7月もう試合なので予約はできないです。順番っていうこれは私が自分の畑で花畑で、こんな美濃谷っていうちっちゃい花畑ですけども、そこからラベンダーを摘んだりしてポプリにしてこういった匂い袋を作ります。お客さんにはお土産にするわけです。これはたまたま自宅の庭で田舎で住んでるものですから、こういうものが作れるといった感じで、これをやはり皆さん別な意味でこの何ていうんですか、本州のお客さんはやっぱり憧れの北海道っていうんですね。憧れの北海道のど真ん中で皆さん本当に入り口でお仕事されてるわけですから、私はたまたま田舎だったのでこういう花とかラベンダーをちょっとしたお土産にっていうふうに考えましたが、あとこれは皆さんの独創性でオンリーワンの案内をしようというマナーとは別な思いやりだと思いますね。あとおもてなしですね。あとお客さんのリクエストのあった場所を必ず探します。山の中でもどこでも探しますね。あとリピーターさんになりますと何度もいらっしゃるんです。旭川の三浦綾子記念館、そこの大ファンの年配の奥様いますね。でこの真ん中の方なんですけども、浜田さん今度毎年来るんですね。でお友達連れてくのでしっかり案内お願いしますよ。リピーターさんは三浦綾子記念文学館には何度もいらしてるんで、別な意味を使わなければ楽しいこと、それこそ珍しい三浦綾子さんに関係する資料も探さなければなりません。そういったところも探していきます。あとラベンダーも、ラベンダーにお土産屋さんとかレストランとかガチャガチャついたところはいやよ、自然の中でラベンダーを見れるところを探してちょうだいと言われます。でそんな感じでこれは一部、別なところなんですけれども、ちょっとリピーターさんを獲得して今までリピーターさんに支えられてこの不況の中も続けてこられたっていう中にはリピーターさんっていうのは北海道に3度4度来ます。で3度4度来ると大体同じとこは行きませんもんね。皆さんお客さんにお会いした時にそうだと思うんですけれども、ちょっとこの間も北海道夏も来たんだけどって言って秋も来たんだけどって上に来てもらえば最高ですけどね。そんな感じでやはりどこどこいらっしゃいましたって言ったら、いやこの辺も来ましたよ、どこも行きましたって。あとこの富田ファームのこの彩りの畑っていうのは年々色が変わります。で今年はいいなと思ってもお連れした時にあまり良くないとこのいい時の写真を撮ってまたお客さんに送るわけですね。それ
っていうことは、お客さんの住所なんかも、あらかじめ2日、3日いると信頼関係が生まれまして、でどうしても天気が悪くていい時を見れなかったお客さんには、お客さんもし迷惑でなければ悪用はしないので、住所お願いできますかっていうふうに聞いて、こういったいい時の写真を送ったりもします。で写真のことになりますと、昔ですね、平成5年から働き出した頃、お客様立派なカメラを持って観光地で動画しますね。で皆さんもそういうお客さんのトラブルに遭ったことあると思うんですけど、カメラ壊れちゃうんですね。壊れちゃって、せっかく憧れの北海道に来た憧れの地を移して持って帰れない。今はこういうネットで流れてるので、いろいろいいところも見れますけれども、そういったいいところを見れない、持って帰れないって言った時、こういう時は私はここによく来るわけだから、綺麗な時の写真を送ってあげればいいんだわ。最初はそんなにリピーターさんいると思わないので、赤ちゃんカメラしか使ってなかったです。1000円なものでね。でそれでプリントしてそのお客さんに送ってあげるんですね。ところがリピーターさんでかなりの写真枚数になる。ジャンボになりますと9名、8名から9名取りますので、すごい写真の枚数なんですね。でもう6月ぐらいから9月いっぱいぐらいまで、もう全速力で走るぐらい仕事があった頃は、そういう経費も全然気になりませんでしたけども、それは全部自分を売り込むための経費ですから、会社から一切出ません、こういったものね。でそれじゃダメだということで、57の時にホームページを立ち上げまして、その時にこういうデジタルカメラ、ここにないところですけど、今映してるのは全部これで映したものです。でデジタルカメラでパソコンを習ってパソコンに入れて、それを今度最初たちはそれでもまだ写真にして送ってたんです、お客様に。いい時の写真結構ジャンボだとね、8人も9人もで1日いるとワンポーズで終わらないんですね。それがジャンボタクシーですと、やはり2日から3日になりますので、かなりの写真の量です。それでやっとまたいろいろ考えました、片や頭で今ちょっと音楽を入れて、写真を入れて流してシアターというふうに場所の説明は文字では入れてませんが、私の技術なんですよ皆さんもできる方いらっしゃるかもしれませんが、私の技術ではこのお客様を写した写真を、それに音楽を入れて見てもらう。あとはそういう写真のその2種類送るんです、お客様のジャンボのお客様で流して、今回の旅行の関係がこんな感じだったなっていうものと、あとはお好きな写真を焼いていただくというふうに2種類、動くものと動かないものと2種類にしてお客様に送ったりします。そうすると割と経費も安くなるんですね。でこういったことで自分だけでできる何かないかなと、札幌のホテルに泊まって札幌の駅までお客さんがタクシー利用しました。で中でドライバーさんが「お客さん今日どこ行くんですか?」聞いてくれたのでね、「今日ソウンキョ行くんだわ、11月のことです、ソウンキョ行くんです」って言うと「あんなとこなんもないのさ」って言ったってね私それをね、たまたま偶然なんですね。でもそういうことはよくあるんですよ、ドライバー同士ね。ソウンキョ温泉も、私今日ソウンキョ行ったお客さんで明日阿寒に行くんだって他のドライバーに話すると「阿寒なんもないよ、あんなとこマリモしかないよ」って、そんなことなんですよ。見るとこたくさんあるんです。それはそのドライバーさんが勉強してないからです。勉強してない。で私そのお客さんになんていうんだ、何もないところに行くって11月って言われた時に両面のマップありますね。今日皆さんの資料の中に出てあります。そのお話を聞いた時に私いやそりゃ上川って駅降りたら何もないんですよね。今はされたんでちょっと流れてますけども、何にもないんです。でも歩いてマップというJR さん主催の歩いてマップコンテストっていうのがあったんですね。それはもう3年も4年も前のことですけれども、私それは採用になりませんでしたが、1年間旭川駅と札幌駅にその資料が置いてありました。
で、私何にもない上川、何にもない総務教でもこういうふうに歩って巡れるとこがあるんだって、本当に何もないんですよ。後でご覧になって皆さんね、特別なものはないんです。ただこういうものを作ってね、知名度を上げる、街を売る、そしてタクシーを売る、この自分を売るということでこれに挑戦したわけです。もう全然線のその加速にも入りませんでしたけれども、何かこういうふうにこの歩いていくらっていう何分っていうのを全部自分で歩って実測しているものです。でこれはもう自信を持って言えますね。割と観光マップとかガイドブックは割とちょっと時間とかずれたものがあります。で先ほどからそういったオンリーワンの仕事をするっていう私が花だと思った時に、これ同時ぐらいに損保温泉の国立公園の中にガーデニングといって花を植えてガーデニングで客を呼ぼうっていうふうになったこともございました。ただなかなかこれガーデニングこれだけ広いところですから、ガーデニングしてもなかなか賑わいません。ただ先ほどのように11月頃ソロンと言っても治らないです、ね、赤に行っても参りますかねって言ったように、私はこれは紅葉の終わりぐらいの画面ですけれども、これがもっと進みますと本当に岩肌の色と松の緑しか戻りません。残りません。でそこに私はお客さんに想像していただくんですね。パンフレットを見ながら岩肌の色と松の緑は変わりません。他の木々が赤、黄、オレンジと変わります。想像してもらいます。ですからお客さん秋にぜひもうちょっと早めに時間が取れたと。やっぱりお客さんによってその時期しか来られないというお客さんにはその時期楽しんでもらう場所を探さなければなりません。でこれは冬ですけれども、冬もですね銀河の滝、流星の滝といって滝が2つありますけれども、ここはこの辺も支笏湖もすごく氷がきれいなのが分かります。私好きで行ってるんでね。ただやっぱり氷のきれいなところ、この氷にお日様が当たると本当に水色に光るんです。なかなか素敵です。今あちらこちらの氷瀑祭り、氷降祭り、冬祭り、雪祭りっていうふうにお祭りでお客さんを呼ぼうとしてますが、何回も来た人はもう魅力を感じないんです。でその同じお祭りの中でもこの穴から見ると全景が見える。自分も足を運ばなければなりません。転ばないように。で見れる場所を探します。でこれも大体夏終わった写真ですけれども、滝なんかは新緑の緑の季節より秋の紅葉もいいですけどすっかり落ちた冬がいいんです。上から下まで全面が見れます。滝上から下まで。夏は木々によって葉っぱで中間が隠れて見えないとかするんですね。ですから冬は冬、それこそ冬になりかけはなりかけで素敵な場所がたくさんある。そこを札幌市内のイチョウ並木も綺麗ですし、落ちて路面が真っ黄色にちょっとね乗っちゃうと危ないですけども、ああいった本州からそれから外国から来た人がたくさんの魅力を感じる場所がございます。そこをやはり細かくしつこくみんながなんだそんなとこっていうようなものがお客様の北海道に3度4度5度何回もいらしたお客様には新鮮で魅力のある場所になります。だからそういうところをオンリーワンで自分で探すわけですね。結構そういうこれは許されざるものだと渡辺謙さんの主演で人気が出た、これも大雪山連峰の一部ですね。でここも渡辺謙さんがこの大雪山連謙さんが聞いたスタッフが北海道で探してここを聞きに行ったんですが、ここの景色の良さは私は2009年そうですね、2009年から10年にかけて「レイ・アンビシャス」という番組に出させていただいた時にいち早く渡辺謙さんよりもいち早くコマーシャルしております。ただ知名度がないので今この「許されざる者」のロケ地、それから陸にシェフ、そういった人が来て、あとガーデンも作ってます。それで来年は有料ですがまたオープンになって
ちょっとこのままこう人気が続けばいいなとは思ってますけれども、これは十勝岳連峰ですね。お天気いい日、悪い日でコースを変える。またこの向かい側にですね、お天気いい日ですと食事をしながらこの山を眺める動隅を美術館というのがあります。天気いい日、悪い日で変えて、もう早くから予約のあるお客様には悪かったらあそこに行こうとか、良かったらあそこに行こうって考えれますが、急に札幌の駅とか、あと観光地とかでこうお客さんが喜んできて、で自分があまり行ってないようなところにここに行きたいわって言った時に、そこが天気が良くてお見せできる場所でしたらいいんですけれども、天気悪い時どうしますか。お客さんによってやはり天気悪くてもいいから絶対そこっていう人もいるんですけれども、天気悪くてもいい場合、北海道は大体全体が天気がいいって言葉はいりません。青空と景色の良さで言葉いらないですね。ジャブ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 喋らなくても、もうお客さん「いや素敵、今素敵」って喜んでくれます。そのぐらい本州の方、外国の方が憧れの北海道という地です。この地は本当にいいですね。で、私は今ずっとお話しさせていただきましたが、こういったことでどれがおもてなし、どれがおもてなし、これも違う、あれもっておもてなしをしようと思って私は続けてきたわけではないんですよね。ただオンリーワンの自分を売り出そう、売り上げを上げようで、会社の名前を売ろうということでずっと来た生き方が自分の60歳記念のエッセイ集とか、後で出てきますけれども、そういうふうにして、そういった動きがエッセイ集からレアアンビシャスという言葉に、テレビ出演になりまして、そこから同心で私のレベルでは入れない朝の食卓という連載も、連載ではないんですけどエッセイ集ですけれども、あれも1年半くらい使っていただきました。これもなんとか自分をオンリーワンで売り出そう、全体に大きく北海道を売り出そうっていうことですけれども、そういったことを新聞にも書いて出してますと、地元の高校生がホテルの社会体験学習に行った時にお客様からお手紙をいただいたそうです。お客様からお手紙をいただいて、一生徒がこの喜び、お客さんからありがとうってもらったテレビが手紙が嬉しいんですね。で、先生この喜びをね、もっとたくさんの人に伝えたい、どうしたらいいだろうっていうふうに先生と集まっていろいろ皆さん考えたようです。そうすると中の1名が、これ地元高校で、私の母校なんですけれども、である男子生徒が「先生ってこの町で町のこととか観光のこととかいろんなことを新聞に書いてる運転手さんがいる、その運転手さんに頼んで新聞に出してもらって」って言ったんですね。で新聞に出してもらって、新聞に出すっていうのは、朝の食卓は自分のなんていうんですか、こう思ったことを出すわけですね。で皆さんの資料にありました机の方に置いてあります朝の食卓に心をつなぐということがあります。心をつなぐっていう文面がありますが、生徒さんが喜んでこういう運転手さんがいるって言って、だから学生さんも読んでるわけですね。でこういう人に言ったらきっと広げてもらえるかもしれない。でもこれね、やらせはダメなんですね。このプラムダウン、自分が感じたことでないとダメなんです。で担当の先生からも電話来まして、なんとかそのね、この子どもたちの思いを新聞に載せてもらえないだろうかって言ってきたんですね。ただ私はこの学生さんたちの活動を知ってはおりました。秋の紅葉時期にですね、ボランティアで観光案内をするんですね。シャトルバスに乗りまして観光案内をします。そういったことも自分で言って、学生さんたち頑張ってるんだろうな、頑張ってるなっていうことも知ってましたので、先生からいただいたお電話と子どもたち先生はいっぱい資料を送ってくれました。こういうこともやってます、ああいうこともやってますっていうふうにして、でいただいた資料と先生とのすごく学生さんもこれからね社会に出るのに少しは役に立てたかなと私もちょっと思っております。であと家グラムをずっと観光してますといろんな木があります。
で札幌もたくさん見るところがありますけど、同時に田舎の方もこういう木があります。テントメリーの木とか親子の木とか、まあ、本当柏の木とかポプラなんですけれども、並び方によって名前を付けてるんですね。皆さんこれご存知でしょうか。 JAL の嵐の本の木といいまして、 JAL の先得の画面に、これは夏バージョンです。冬バージョンもあったんですけれども、これができた時にですね、たまたまこの時期親子、お嬢さんとお母さんのご案内した時に、この木行きますか、あの木行きますかって言ったら、お嬢さんに、いいって知らない時代の木だからいらないって言うんですよね。で、あらお母さんはなんか行きたそうだったんだけどと思って、あ、そうだそうだ、先に嵐の木って知ってるってお嬢さんに言うと、あ、知ってる、そこなら行きたいね。だからやっぱり観光もですね、時代の流れで昔からのもの、面積、急所面積は大事です。それプラスアルファ、何を持っていったら喜んでもらえるかなっていうものを自分で考え案内していくと、またちょっと売上増につながるかなとも思いますね。で、春は春で花のコースを作るわけです。ここはまあ、私たちの向こうの方の画像ばっかりなんですけれども、これは青い木はその時間によって色を変えます。季節によって色を変えます。これも何かアップル社の画面にちょっと取り上げられたことがあって、その写真を送ったのは美瑛在住のペンションのオーナーさんらしいです。それ以上のことはやはり個人情報になるので、私も観光協会の方に教えてはいただいてませんが、そういった頃からこれもめちゃくちゃ人気です。駐車場も今入れませんね。これなかなか素敵ですね。その日によって時間も変える。で、これ上野ファームご存知でしょうか。皆さん札幌の駅の空のガーデンというのがあるんですね。エスタの屋上です。で、そこ上野ファームさんも今年はお菓子を出しましたね。お土産もやはり花の苗も新しくしていかないとお客さんが可愛い減ってしまいます。で、この方ご存知でしょうか。これはガーデン街道の基本になってます。帯広の奥、七福ガーデンのオーナーさんですね。この赤い彼女はもう今年84歳、60歳ぐらいからガーデンに取り組みまして、84歳、1年に何回もこういうふうにご案内していくんですけれども、いや、浜田さんいつも元気だねってオーナーに言われます。いや、でもやっとこです。私も長距離走るからやっとこなんですね。何言ってるの、私まだ20年頑張れる84歳のオーナーがいるんですよね。もう負けてられないんです。これ台湾の学生さんと記念写真に入ってくると、彼女は台湾の歌とかが上手なんですね。それで台湾のお客さんがいてはあちこちに出てくれたりします。で、花のお話が多くなりますけれども、北広島めぐみの、これは札幌駅に降りたお客さんの中から当然ここ何年も続くと思います。2、3年はもうずっとブームが来てますが、ここからまだ続きます。で、本州の、無農薬でバラ作家をやってる梶美由紀という方がいます。梶美由紀さん、これネットかなんかで調べてもらったら分かると思うんですけども、なんていうんですか、多額のお金と日数を使ってイギリスに行くよりも北海道に行きなさいって言ったんです。で、嬉しいですね。北海道に行きなさい、イギリス行くよりもね、北海道に行きなさいって、いや、嬉しいな。それはもうお客さんから言われたんですけどね、花のお客さんが言ったんです。で、北海道の花は綺麗だからイギリスなんか行くよりね、北海道に行ってゆっくりガーデンに行った方がいいよって嬉しいですよね。で、そういったことで花のお客さんずっと増えてます。花観光をやっぱり独自で取り上げたっていうのもやっぱりちょっとは当たったかなっていうふうに思いますね。で、花観光はもちろんこの風のガーデンで、これ札幌駅を降りられて、また駅でないところから乗って、まあ、駅までって言って「どこ行くの?」「どこ行くの?」って「明日はプランとか花を見る、今これ花きれいなんですってねって言われた時に「花か」って言ったんではお客さんのテンション下がっちゃうんですね。で、花観光にいらっしゃるお客さんも多いです最近。で、皆さんもほんの一部に
皆さんの思いのある観光案内の場所と他にプラスアルファということで花観光もほんのちょっと感じていただいたら嬉しいでしょう。雑誌としてはたくさんあります。マエロペという雑誌、マエロペ、あと花新聞、これは月に2回出てます。その時その時の花の情報、ガーデンの情報が月に2回、第2と第4木曜日な、250円で花新聞の回し物ではないんですけども、知識としてちょっと見ておくのにいいかと思いますね。あとは北海道のガーデナーのための本がマエロペという本ですね。でこれは三笠の山崎ワイナリーという、ここ何日かちょっと新聞に出たりして人気ありますね。で岩手の方のリピーターさんもいます。岩手の 3.11 の大震災の後、きれいなガーデンがすっかり流されちゃったんですね。その流されちゃったところに北海道のガーデンのグループが私たちで何かできることはないだろうかということでやりだしたのがガーデンチャリティーです。ガーデンチャリティーをやりだしまして、ガーデンチャリティーをやっていろんな北海道の人に恵みのの内倉という内倉真由美というのがいます。これも月形の梅木さんと一緒に北海道を花の島に盛り上げようということで頑張っています。でその方が何キロの花の種を背負ってリュックで背負って岩手に行ったんですね。そう言って岩手のあるガーデンをかなり復活させてくれたところから来てくれたお客さんです。これ去年から来ていただいてますね。このわーっと手を挙げてる方が岩手の奥州市のお客さんですね。でこの方は北海道の人に世話になったから恩返しをしなければならない。そして北海道観光に来られている。去年は自分たちだけでしたけれども、今年は他のジャンボ一組もお友達で仕事を作ってくれて、そして2組で来ましたね。なかなかだから花もですね、なかなか商売になる。で花のこともちょっとは知ってると、今までずっと皆さんが積み上げてきた大事な引き出しの中の一部にちょっと花のことも入れていただくと、また仕事の枠、息が増えるかと思いますね。なかなか新しいもの連れていかないと、もう北海道に行ったら熊とかそれこそキツネ、キツネはよく会いますけども、何でもいつでも会えるなと思うんですね。でも会いたいと思って乗せてご案内している時にはなかなか会わないんです。でそのお客さんと会いたいって思わないお客さんの時に会う。だからそういったものもこういうふうにして、これはウェルパームのコッコちゃんという単なる黒の庭手なんですよ。でもガーデナーの中では人気なんです。でこういったことも改めて写真を送ってあげる。写真を送ってあげると、いやありがとう、またお祝いをしたり何年かした時に来てくれます。もうね99% はちょっと大げさかもしれませんが、大体約束したお客さんはほとんどいらっしゃいますね。来られないのはやはりいろんな不幸があったり、ちょっと怪我したり、そういったことで、震災の時もそうでしたけどね、いただいているお客さんも、そんな仕事はいつでもいいと、皆さん元気でよければっていうふうにね、お電話ではいつ忙しいか大変取り込んでるかわからないので、そういうふうにお手紙したりしてるんですね。そんなんでよく花で商売になってつながります。お客さんのガーデナーの輪っていうのはすごいですね。花綺麗だったよって言ったら、案外どうも素晴らしかった、コンサート良かったっていうよりも花のお客さんが長続きするかもしれません。で売れ筋の花もね、ドライバーとして1から30までいいんです。今年流行は何かなっていうものをちょっと覚えてるといいかなと思いますね。でこういった美しい景色もそうですけど、花の綺麗なところにこれで天気がいいともう言葉はいらないですよね。この中ずっと歩くことできるんですね。あと500円のトラクターバスでもずっと観光ですることもできます。ただやはり何で自分を特色づけるかっていうことですね。私はだから田舎にいて何にも知名度を上げるものがない、何にもないというところでたまたま
こうぶつかったのが花でしたね。で花観光で、実際は花観光の前にやはりもうお客さんのやっぱり例えば登山をしてきて靴がドロドロになって荷物を持って荷物になるので取り替えの靴は乗ってこないと。でそのまま登山口にお迎えたらドロドロでお客さんまっすぐ空港行ってくれでこう一瞬足元を見るとね泥だらけなんですね。どこで洗うのかなと思ったけど洗う場所をお客さん今度タクシーを置いてから探さなきゃないんですよね。だからちょっと営業さんの方にお連れしてちょっとお待ちください。もうそこで泥をささっと落としてあげる。そういうやはり次のお客さんの行動をキャッチして自分のなんていうのもてなしをアピールする。そういったもので山のお客さんもほとんどリピーターさんになりますね。でだから山のことも覚えてなければならないですし、これは春の桜なんですけれども、桜は春ですね。で一時は静内の方に行ってました。20軒道路というね見事な桜並木がありますが、あそこは山桜でなんていうかな、本当に一晩強い風が吹いたりしちゃうともうダメになっちゃうんですね。ただここは、石狩の方のコラボ園というところです。ここはソメイヨシノの北限地と言われまして、ここの桜の命は長いです。ですから洞爺の壮別町あたりにねソメイヨシノがずっとわさってて桜の命長いですけれども、温暖化によってそれこそ10日から15日花の感じも変わってきます。咲く時期がだから花のことでお客さん集めようとするといろんな情報をキャッチしなければなりません。でインターネットとかで調べてもネットはやっぱりネットだなっていう時もあります。ですから他の仕事で行って帰る時間があったらそこへちょっと乗ってみる。会社では早く帰ってこいって言うんだけど、ちょっとこのぐらいだったら自分の休憩と食事時間トイレを2回を1回にしたりしてここぐらいだったら寄れるかなっていうところは寄って調べてきます。で山の中から出てきてちょっとこう話を聞きたくて行きましたね。その時に壇上で若狭リゾートの専務さん、それから岡田さんって地震の先生なんですね。先生ともう一人3人ぐらいの講演の中で若狭リゾートさんの専務さんがいやもう若狭リゾートにはどうやら危機感がある、観光の丁寧な日に危機感を感じるとかって言うんですよね。あんな大きな若狭芋って言ったらすごいところの専務さんが危機感を感じて仕事してるって言うんですね。私その言葉にすごく感動しまして、後でお手紙書いたんですよね。その危機感を感じて、私はドライバーなんでずっと危機感を感じて仕事してますけど、でもその若狭さんのような大きな会社の専務さんってそうなんでしょうかって、そういう言葉に私は感動しましたって書いてあるんで、チケットロープウェイのチケットとか熊牧場の入園すごいたくさん旭岳のロープウェイのチケットたくさん求めたんですよね。でも観光でいらしてるお客さんにみんな使っちゃうとそこの売り上げもそこのロープウェイさん自体の売り上げも落ちちゃいますよね。それで私はこの時に使ってます。ここは7名さんに薄さのロープウェイの作る。いやその乗る乗らんは全然工程に入ってなかったんですね。でお客さんに結構高いからお客さんにこのチケットこれでもらったなから使ってって言ったら今度そこも登るようになってカメラマンさんもついていってここでまた一つだから自分が何かに感動して相手様にお手紙出すっていうのも一つ名誉かなと思いますね。ここは小林修さんで取材とかをもらってこういうふうにデイアンビシャスのこともくれるお客さんに喜んでいただいて終わったわけですけれども、これはエゾエゴご存知でしょうか。野の花ですね。でこの間中熊で大騒動している滝の鈴蘭公園とかああいうものまで行くとかなりあります。これは春の花、春でもう1ヶ月から1ヶ月ぐらいしか咲きません。だからこういったものもちょっと山の花も覚えておくと
これはかかっていますね。これは冬の間中地下でエネルギーを貯めてて春いっぺんに咲くんです。これも花のイメージが近いですけれども、今年は頑張るぞっていう春のエネルギーを蓄えた花、春の花、スプリングエフエメラルと言いますね。命の関西にして命の短い花のことを言います。で、何点かあります。こういったものもお客さんとの出会いとか、お客さんから送っていただいた写真などをまとめて町の文化祭に出して展示したりして、田舎の旅行のできないおばあちゃんたちに喜んでいることですね。で、こういった乗馬のところも押されている体験型の旅行も最近は人気でございます。で、これは先ほど許されたの映画に出ました大切さの伝統ですね。晴れてますとここへ行きますが、晴れてなければネズミ色一色です。どうしても花の時のパンフレットとか見てここに行ってほしいというお客さんもいますが、晴れてる時はご案内しますが、そうでない時はご案内しません。いかに自分流の自分だけのオンリーワンの旅行をセットするかということが北海道に何度もいらしたお客さん、それから初めて来るお客さんにも大事なことかなと思いますね。北海道らしいガーデンたくさんあります。北海道は色がきれいです。で、最近外国のお客様も多くて、特に台湾この雪に感動します。これ7月初めなんですけれどもね、まだこんだけあったんですよ。で、ここの雪でわーっと夏靴でいるわけです。雪が喜びますね。あとはこの大雪山の水を飲めるところです。で、貸し切りとか観光に必ず私はガムテープ、太いマジック、紙コップを持ってあります。こういった場面に来ると皆さんペットボトルのね空いたのをお持ちの時はこれに詰めて帰れるんですけども、これ他の人が持ってないとちょっと回し取りも大変だし、それで常に紙コップも持ってあって、こういう時に飲むんでしたらどうぞどうぞと配りますと喜ばれます。で、いつ何が喜ばれるかっていうのは分からないですね。で、そういったことで、あとガムテープはちょっとしたお土産袋の破れた時にちょっと使ってみる。あとフトマジックはみんな観光して同じところで買うんですよね。そうすると誰のものかね降りる時に分からなくなるので、紙袋とかにハンマーが書くんですね。そうすると下ろす時に混雑が出る。大変大きなことでなく、そういった小さなことに、2名さん3名さんのご案内の時は大丈夫です。そういうのは大丈夫ですけれども、あと一家族さんですね。ただやっぱりグループ旅行とかそういったところにはそういったものを持ってあげてご案内すると喜ばれるかなと思いますね。で、ガーデンなんかも個人のガーデンは時間とか日にちが決まってます。そこに早めに連絡をして対応しておいてあげるというふうにすると入れないガーデンも入れたりして喜ばれますね。で、この方結構同心とテレビに出てらっしゃいますが、月形状の梅木といいます。グレインズという花のグループを作ってやってます。これめぐみのの内倉さん、この人と一緒に北海道を花の島に知事とともに頑張っております。で、入っちゃいけないところも一生懸命お話ししても言葉が通じなくっていろいろ見られることがあり見えなくなっちゃうこともあります。これが見ることができなくなった美瑛の哲学の木という木ですけども、畑に入っちゃうんですけれども、そばによって写真を写しちゃいけないというふうになっちゃった場所もございます。で、何がおもてなしか、何でもいいですね。陶芸家のところにお邪魔すると、陶芸家のお庭にちっちゃな池があって、カヌーを体験させてるんですね。ちゃんとライフジャケット、台湾のお客さんですけど、ライフジャケットを用意してくれて、で、カヌーのどかに使っても喜んでね、
陶器は売れたかどうか分かりませんけども、花によって皆さん乗って喜んで帰られましたね。ラベンダーも春は皆さん北海道に来るとなると頭の中が紫になるということです。昔はハマナススズランっていうのが北海道の代表的な花の一つでしたけれども、今はラベンダーということで、北海道の代表名詞になっていますね。でこれは自分のガーデンなんですけれども、うるさく言うようになかなか夏は自分で世話できませんが、その年の流行で千歳空港にお客さんを迎えに行ったり優しい時に、ずっとターミナルありますよね、ナンバーのターミナルにハンギングって言ってカゴに花を入れて塔に柱にずっと飾ってあるんですけど、皆さんもどうでしょうか。ああいったのもああいうふうにあっちの方に行った時にぜひちょっと見て何ていう花が植えてあるのかなっていうのも見ていただくと、あとはその名前まで分からなくても誰が降りてきたお客さんの中で誰が花好きか花でないか分かりません。で千歳空港はここ2年くらいすごく綺麗です。その前はね、あんまり目立つだけこのハンギングといってカゴに花を植え込んで飾るっていうものがあまりなかったんです。下にはずっとありましたけどね。だから今ずっとそういったものも飾ってロー自体で花を飾ってお客様を歓迎する、そういったおもてなしも増えてきてますね。でこれは私のちっちゃな自宅の庭です。で今これはもう何年も前に私の庭を取材にしていただいて、カメラマンとライターさんなんですけど、ライターさん今前ロペという花の雑誌の編集長さんですね。こういうふうに春一番に出てる何にも咲かなくて当たりずっと秋の終わったままでも春一番に出てくるチューリップなんかもね、今はすごく品種を変えてやってますので楽しかったな、綺麗だったな。春のお客さん当たり何もないんですね。春はね、チューリップ柄しか。それでそのカゴに入れたものを飾ったところもあそこは綺麗なのかなっていうのをちょっとキャッチしておくとどこ行く時にちょっとお客さんに情報を流せれるということで、オンリーワン札幌のドライバーさんは札幌のドライバーさんでどこが自分としては売り込もうかなというものも考えてお仕事していただくと今まで以上のプラスアルファのおもてなしができるんじゃないかなと思いますね。これ昨年お笑いのゴリさんを2日間ご案内して、北海道のものは今まで、ね、美味しい食の番組だったんですね。今までも美味しいところいっぱい行ってきた。だけどこれ北海道の本当に美味しいものはなんて美味しい、普通の美味しいものとどこで区別つけたらいいんだろうと言いました。それで出た言葉が本当に美味しいものは本当に美味しいというように2人でゴリさんと一緒のこの西野さんという人のね話を決めたようでしたね。そんなことで自分たちはなんで人との違いをつけていくか、どこでおもてなしをするかということで何でもいいですね。でお客さんもちょっと何日間になりますとお客さんのお土産にもここら辺に500円しますが、こういうふうにサインを入れてもらうとこれもちょっと重くなく思ってるんです。私富田ホームの富田忠夫さんとオーナーさんに会った時にたまたまお会いした時にサイン入れてもらったんですよね。でこの本だったらあまり重くなく小さくお土産にしてもらえるなってことで、ここ 2,3 年はやってませんが毎年30冊ぐらい買って名前を入れていただくんですね。富田さんのサイン入り。そうすると本はどこにでも売ってますがオーナーさんのサインの入った本っていうのはやっぱりそのお客さんの北海道のお土産になるかと思います。そんな形で私は
漁師さんにどういった旅のおもてなしをできるかということで、自分が今まで走ってきて作ったことをちょっとお話しさせていただきました。皆さん頑張ってより一層の精に向かっていただきたいと思います。今日はどうもありがとうございました。